ピタッとフレンズの新作開封。シークレットマスコット全8種類。これはクロミちゃん。小さいピタフレ大ザオモン。フロッキー素材ふわふわかわちい。磁石でくっついて自立するよ。うさはなちゃん。カラフルかわちい。マイメロちゃん。これはかわちすぎる。もちっとしてて愛おしい。かわちい。ピアノちゃん。ラスト。あ、ぽちゃっこ気味。ピタフレームサイズと並べたら小さくてかわちい。次これ開ける。